ャットキャンプ行ってくるのサリーです。ワークマンアンバサダーとしてワークマンと商品の開発をしたり PR するような活動をさせていただいております。で、先日ですね、ワークマン2月17日にワークマン店舗に行ってきたら、めちゃくちゃ春夏新作がブワーッと出てて、ちょっと前回の動画でご紹介させていただいたんですけれども、こちらぜひ概要欄のリンクから見ていただきたいんですが、そこでもう本当にたくさん買ってきたんです。このぐらい買ってきました。どーんと、まあちょっとね、秋冬物に比べるとボリュームが少ないんですが、結構点数は買ったので、ほぼ新作になるかと思います。今日はこちらを紹介していきますので、最後まで楽しんで見ていってください。はい、というわけで紹介していきたいと思います。まずはですね、インナーからいきましょうか。じゃじゃーん、こちらです。こちら新作の商品名がシャンブレーバンドカラー長袖シャツです。こちらですね、価格が980円です。安い。これね、初めて展示会で見かけた、社内の勉強会で見かけたんですけれども、その時ね、あれ浅川リネンみたいな素材だかなと思ったんですよ。これほらね、でもね、これ綿 100% なんですよね。で、さらりと着れる感じで、こういうくすみ系の、これなんだろう、パープルになるんですかね、パープルですね。薄いパープルとかって、今までのワークマンじゃちょっと考えられなかったかと思うんですが、今回ね、これ、ベージュとかホワイトとか、あとちょっとデニムっぽいカラーも出てます。すごいね、これ春らしいカラーで、可愛いなと思って、これちなみにメンズ商品です。で、M、L、LL ぐらいが確か店舗には置いてある中で、割とね、コンパクトな感じがしたので、私はね、このメンズの LL をチョイスしてみました。で、襟がなくて、こういうスタンドカラーな感じですね。で、後ろはまあシンプルな、こんな感じ。これさ、結構980円は安いなと思って、ほんと。色味が安っぽくない、なんかすごくいい感じのパープル。ちょっと着てみたいと思います。はい、着てみました。LL だとかなり長めですね。お尻が完全にすっぽり隠れるぐらいの丈になってます。ただなんかやっぱりね、このまま着るとなんとなく、なんか着づらい感じはするので、こういう襟の時って開けるのが正解？それとも閉じるのが正解？まあ上まで締めて、腕はやっぱりね、こういうシャツは少しまくった方がこなれ感が出ますので、ちょっとね、ワシャワシャっとこういう感じで、着てもらえるといいかなって感じ。あ、でも LL でも大きすぎることはないですね。横幅はなんかむしろほんとちょっとゆるっと着られてちょうどいいぐらいだけど、丈はちょっと思ったより長かったかな。ちょっと長いけども、なんかインして着てもいいし、でもまあこれでも全然いいか。 LL でもいいから、もしかしたら、で、私163センチなんですけれども、男性でちょっと体格のいい方だと、大きめサイズを選ばないと結構ピチピチになっちゃうかもしれないですね。割と細めの方が着た方がいいような気がする。でも、綺麗な結構アイラインがシュッと出るんで、なんだろう、なんか持つ小物とかバッグとかいろいろ考えると可愛く着れるかな。まあ、一枚でさらりと着ても可愛いですよね。やっぱ綿 100% なので肌触りもいいし、汗のね、吸ったりとかも、あと乾くのも意外と早そうな感じもするので、これはね、春物として、定番で着ていきたいなと思います。はい、じゃあ続いてまた T シャツをね、3枚も買っちゃったのでご紹介します。まず一つ目、じゃじゃん。こちらのですね、ドライストレッチ半袖 T シャツ980円です。これ、前のお買い物動画の購入品の見てくださった方は、わかるかもしれないですが、これね、実は長袖も出てて、長袖も買っちゃいました。なんで、今回半袖が出てたので、半袖をゲットしました。これのいいところって、なんかまず形が綺麗なんですよね。その T シャツしてないというか、ちょっとゆるりとしたこのビッグシルエットの感じとか、袖の長さの感じもすごく良くて、あと素材が、ポリエステル 100% なんですが、いわゆるワークマンで出てるスポーツ系の T シャツと違って、ツルツルっていう感じではないんですよね。ちょっと、
張りのある麺も入ってそうな感じの柔らかい風合いなので、あの本当張り付く、あの麺だとどうしても張り付いたり、あと襟の部分のね肩崩れとかしやすいんですけど、ポリエステルだから多分肩崩れほとんどしない。さらにあの汗をかいてもあの乾きやすいというので、夏のキャンプとかにもぴったりだし、普段着にもぴったりじゃないかなと思います。これね、カラーがやっぱりこのぐらいバリエーションがあります。で、これは結構ビッグシルエットだったので、私はこれ S を買ってみました。これもちょっと着てみます。はい、着てみました。こういうか S で結構あれですね、あのやっぱり緩く着られる感じなので、結構あの体の大きい方でもあのサイズね、大きいの選べば着てもらえる感じの T シャツになるんじゃないかなと思います。で、袖はやっぱりなんだろう、ゴム丈ぐらいな感じですね。ゴム丈でゆったり着れる感じなので、もう本当に黒パンツとかデニムとかに本当にさらりと白 T シャツ合わせてもいいし、なんかインナーとしてね、上に何か着る感じにしてもいいんじゃないかなと思います。あ、本当にサラサラしてね、着心地がすごくいいです。はい、続いて紹介する T シャツがこちらです。こちらはですね、去年も着てもうすごく使いやすかった持続冷感-1°コットンオーバーサイズゴム袖 T シャツです。長い、商品名が長い。こちらがね、980円です。で、実はこれサイズね、色違いで買ってみました。サイズもちょっと違うんですけど、それがこちらの、こちら何、こちらブラウンですか。これカーキだそうです。これがカーキで、こっちがグレーです。結構ね、このくすみカラーがいろいろあって悩んで、で、両方悩んじゃってんで、こっちがね、S サイズで、こっちはね、M サイズにしてみました。どんなね、サイズによってどのくらい違いが出るか参考にもなるかなと思って2種類買ってみました。あ、これやっぱりね、-1°持続冷感っていうだけあって、こう肌に腕に乗せると、腕当たってるところがね、ひんやりするんです。だから生地が、ちょっと冷たく感じる感じで、これは夏にすごい良さそうですね。着てみます。はい、着てみました。こちらが S サイズです。 S サイズ、さっき着ていたここに胸ポケットがあるものに感と比べるとちょっとあれですね、あの細身な感じがするかな。袖はちゃんとあのボリュームがあるけれども、身幅は割と細めな感じかな。でも丈はちょうど、そうですね、腰のあたり、お尻がまあちょっと出るかなぐらいの丈で、女性が着るにはもしかしたらこれでちょうどいいぐらいの感じですかね。これが S サイズです。じゃあ M サイズも着てみます。はい、こちらが M サイズです。 M だとかなりね、身幅は余裕が出て、あ、もしかしたら S より M の方が似合うのかな、いや色の問題かな、多分でもこの色似合ってますよね。こっちの方が顔色明るく見えるし、あと真っ白すぎないからなんかすごく着やすい。あ、この T シャツちょっと気に入ったかもしれない。この色すごくいいですね。これグレー、グレー、ライトグレーみたいな感じですけど、ベージュとも近い感じで、肩がなんかこのやっぱドロップショルダーちょっと落ちてる感じとかもすごい着てみてみるといい感じです。あ、これやっぱ M サイズだったな、試着すればよかったけど、うん、M だとちなみにお尻がほぼほぼ隠れるぐらいの丈で、身幅がねちょうどいいですよね。このさっきのちょっとこうキュッてなる感じが気になったので、逆に私はねこのぐらいの方がゆるっと着れて好きです。まあ好みがあるのでね、ちょっといろいろあの参考にしてご自分のサイズで選んでもらえるといいかなと思います。はい、続いてご紹介するのがこちらでございます。こちらの、商品名がですね、ムーブアクティブコットンショートパンツ、980円です。この手のね、意外とショートパンツって買うと高い、あのブランド、アウトドア、某アウトドアブランドね、分かる人には分かるかもしれないけど、かなり高いですよね。で、これはね、ウォッシュ加工により柔らかな風合いを表現、調節可能なウエストベルトを採用しているとのことです。これね、ちょっとサイズ感が一番小さいサイズで、M サイズだったんです。S がなくて M が一番小さいサイズで、試着室でね、履いてみたらね、最初ウエストが入らなくて、そんなことあると思ったら、これね、ウエストがここのベルトで調節できるようになってます。ここ
で調節、ここでここを緩めてあげて、さらにこの後ろにこのベルトが連結してるんですけど、これをねちょっとねギュギュッとねこっちにね引っ張ってあげると、これが伸びる感じでギュッと履けるようになります。だからね最初ここをお店だと多分ギュッと詰まった状態で陳列されてるんで、試着の時にねこれねベルト緩めてから試着しないと入らない、突っかかっちゃうみたいなことになるのでご注意ください。これねこれはねもうほんとシンプルなコットンのショートパンツで、まあ、長すぎず短すぎずっていう感じですね。私は結構ねこういうのをねタイツに重ねてキャンプの時に着ています。だから短めの方が私は結構好みなんですが、これ写真見るとモデルさんが172センチで L サイズで、結構膝ぐらいまでくるゆったりした感じになってますね。これただ結構ゴムで、あとベルトもついて調節ができるので、短めが好きな人は小さいサイズ買ってもいいし、って長めが良ければちょっと大きいサイズ買ってもいいのかなっていう感じがします。じゃあちょっとこれも履いてみたいと思います。はい、履いてみました。こちら163センチで M サイズのショートパンツを履いています。あ、結構なんかちょうどいい丈ですね。写真でさっき170センチで L サイズの男性がなんかもっと膝こそぐらいまであるのに対して、 M サイズでなんかちょうどこのぐらいで、でなんとなくですけど、去年もこれ、去年一昨年も出てるんですけど、それに比べて前はねなんかちょっともうちょっとぶわって広がるシルエットだったの、それがなんかちょっと気に入らなかったんですけど、今年またちょっと形が変わっているような、よりストレートに近い感じでより履きやすくなってる感じがしますね。あ、もうこれ全然これ可愛いですね。シンプルで動きやすいし、何よりこれ980円いいですよね。キャンプの時にもうめっちゃ多分これ着ると思う。でポケットですが、ここに両方に2箇所と、あと後ろにお尻側に1つポケットがついています。でカラーもねこの間お店で見かけたんですが、すごいたくさん出ていたので、デニムっぽいのとか、あと薄いピンクとかも可愛かったです。あとは定番のねカーキとかもあったので、お気に入りの色を選んでみてください。はい、続いてご紹介するのがこちらでございます。こちらはですね、お店で見てすごい気になった、もうこれね今年の春の本当目玉の新作になります、リペアテック超軽量アノラック。価格がねなんとねすごい安いですよ。税込みで1500円です。で本当に軽いです。これ多分今までいろいろウィンドブレーカー的なものとかシェルジャケットとか出てきましたけど、これは本当に軽い。もう何グラムぐらいだろう、これめっちゃ軽いよね。驚くほどの超軽量生地で、従来品と比較して約2分の1の軽さで約 125g だそうです。めっちゃ安い、重力から解放するって書いてある。でリペアテックはその針とかでもし穴が開いたとしても、指でなんかねこう擦るとね自己修復するっていう、そんな生地をなんですね。自己修復の新技術加工だと。あと20回洗濯しても持続する優れた撥水性、あとはエッグシステム卵型の収納、収納ポケットとして普段は使えるところにぐるっと入れ込むと、エッグボールのように収納できると。ちょっとそれは後でやってみたいと思います。で、これ、お色がですね、またいいくすみカラーなんですよ。これ、ローズグレーというお色です。なんだろう、ブラウンにちょっとピンクが混じったような、まあ本当にローズグレーっていうのがぴったりなお色かと思います。こういう色着こなしてる女性にも受けるし、男性とかもすごいおしゃれに着れるカラーじゃないかなと思います。他にもね、結構ベージュとか、ちょっとくすみ系のグレーみたいなお色とかもあったので、そちらもおすすめです。で、生地はナイロン 100%。まあ、ナイロンだと、薄くてね、結構強い生地になるので、ポリエステルと違って、このなんか柔らかさっていうのはやっぱナイロンならではなのかなというところですね。ちょっと着てみたいと思います。はい、着てみました。今回ですね、大きい LL サイズを着用しています。これちょっと着てみた、L も着てみたんですけど、なんか長めの方が可愛いかなと思って LL を選んで、なんか全体的にちょっとコンパクトな LL でも、だってほら、身幅このぐらいしか余ってない感じだから、結構男性によってはワンサイズ、2サイズくらい大きめを購入されてもいい感じですね。ちょっとコンパクトな作りになってます。でも軽いからめっちゃなんか着てない感じがする。軽いんだけど多分
分ちゃんと風とかはね防いでくれるからあったかい感じもするし、今日ちょっと肌寒いけど昼間は暑いからどうしようなんていう時にね収納して軽くまとめてカバンに入れとくと便利なんじゃないかなと思います。で、この袖口のところはゴムになってますので、ちょっとこういうのもね長袖着てもいいんですけど、ちょっとこうまくったりなんかしてね着るのもありかなっていう感じです。この色すごくいいですね、すごい可愛い。でポケットがここに、真ん中がつながってる、ほらほら真ん中つながってる、ポケットが一つついてますね。そんでもってワークマンのタグ問題ですが、なんかこれ今までと知らない感じのこんなタグになってる。これ一見してうっすらねフィールドコアって書いてあるんですけど、ちょっと分かりづらい感じになってるからワークマン柄もしづらくてすごくいいんじゃないでしょうか。これかわいいな。私こういうの結構上まで締めて着るタイプなんですけど、もしかしたら色味がちょっと暗めではあるから中に白いシャツとか本当に着て、ね、開けて着るのもありかなという感じがしますね。はい、あとこちらの背中の中心にこの丸い収納の部分があります。ここが、真ん中が開くようになってるので、ここねちょっと入れてみたいと思います。ここにグイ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 反対にして押し込んでいく感じですね。こうやってグイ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 、はい、こんな感じで卵型にまとめることができました。ちっちゃくなるので本当に携帯にも便利だから、まあ、ちょっとね1枚今日肌寒く夕方から寒くなりそうだから持ってこって時もいいし、キャンプの時なんかにもねすごく便利なんじゃないかなと思います。次はねこちらです。帽子を購入しました。今季本当にワークマンからたくさん帽子が出てて、こういうね結構さこういう軽めの海とかでも川とか私カヤックとかもやるんでサップとかもね、こういうつばがしっかりあって、しかも水に濡れても平気なこういうツルツルした素材で、しかも風で飛ばされないあご紐がついてるタイプの帽子って意外と他のブランドだと3000円とか4000円とかするので、これ980円です。商品名がメッシュサファリハットです。あ、これ LL とか L があったのかちょっとわかんなくて LL の方を買ってきてしまいました。大丈夫かな。あ、でも別に LL でも全然問題なく被れますね。大きいけどこれの紐がね顎紐がしっかりついてるんで問題なく着れる感じですね。あ、もうこれでコーディネート完成じゃん。帽子はね本当にいろんななんかコンパクトになるタイプとか、あとキャップとかいろんな種類が本当に出てたんで、ぜひね今季の帽子欲しい方はワークマンで探してみてください。ワークマンらしからぬ可愛いものが結構出てます。でこれ帽子についてなんですが、UV カット機能、あとネックシェード対応なので、シェードだけ多分別で購入すればここつけるところがついてるんですよ、2箇所で。ここにつければ首元に日よけ、首の日よけのシェードをつけることも別売りなのでできるそうです。あとは抗菌防臭、あとは顎紐の取り外しもこれパチンっていう風に止められるようになってるんで、これを外せば顎紐なしもできます。でサイドはですねメッシュになってるのですごい通気性も良さそうですね。で子供向けのねタイプもね今回こういうポリエステルの軽い帽子で出るので、お子さんがいる方もですね今回帽子はチェックした方がいいかなと思います。はい、あと最後にご紹介する商品がこちらです。これフェイスタオルなんですけど、もっちりとふんわりを購入いたしました。これさ春夏の、本社で行われた勉強会で、なんかわざわざタオルを取り上げてたんですよ。なので、今後こういうものも多分ワークマンには力を入れていくのかなというので気になったんで、ちょうどね、お店に行った日にこれ、今日入ったんですよって店員さんが教えてくれたので購入してみました。これね、ただよく見ると、まあ、ここにワークラボなんて、ちょっとワークマンらしいワークラボなんて入ってるんですが、後ろを見るとね、製造者がね、ワークマンとかじゃなくって、伊沢タオル株式会社っていう東京のタオル会社さんが作ってるみたいですね。それをワークマンで販売してるっていう商品です。で、もっちりタイプは毛羽落ちがとても少なく耐久性があり、風合いが長持ちするタオル。
で、こちらのふんわりの方は速乾で吸水性が高くボリュームが長持ちするタオルというふうに書いてあります。で、カラーもね、なんか結構たくさんありました。これはね、ちょっとね、スモーキーピンクっていうお色を選んでも、グレーとピンクが混じってるようなカラーになってます。で、触ってみるともっちり、まあもっちりっていうかしっかりですね。毛がなんかモコモコっていうよりはビシッとしてる、しっかりしてる感じで、こっちのふんわりの方は本当に 毛がね、ふわっと起き上がってる感じで、こうして横から見てもですね、ちょっとこれ分かりづらい句はあるんですけども、こっちのふんわりの方が厚みがあってふんわりしてる感じです。ただなんとなく、そうなんね、うん、多分使いたい方の好みによるのかなっていう感じなんですが、結構ふんわりは一般受けする感じですよね。柔らかくて気持ちいいっていう感じのタオルで、多分もっちりは本当に毛が抜けにくそうな感じはあります。で、あと目が詰まってなんかしっかりしてる感じがあるので、多分ね、うちの実家の母はこっちのしっかりが好きそうな感じがする。あ、もっちりの方が、しっかりじゃないね、もっちりの方が。だから結構ね、触ってみて、お店で触ってみてどっちがいいかなっていうのをやってみるかとよろしいかなと思います。これ今度ちょっと実際使ってみてどんな感じか、やってみますので、ちょっとそちらもなんかのね、機会にね、ご紹介できたらなと思います。なんだろうね、ワークマンは何、タオルとかやって、そのうちバスタオルとかもやるのかな、ニトリみたいになっていくのかな、なんかね、でもまあ洋服だけじゃなく、いろんなね、家庭用品をワークマンの力でね、安く品質がいいもの出てくれば、なんかそれはそれでやっぱすごく嬉しいですよね。で、こちら大きさはどちらも34センチ×80センチなので、まあ一般的なフェイスタイルタオルの大きさとなっています。はい、というわけでいかがでしたでしょうか。結構ね、春夏物たくさん買えて嬉しかったです。まあ、これからね、いっぱい春夏物どんどん入荷していくと思いますので、レポの方もしっかりやっていきたいと思います。今回の動画が良かったよという方は、ぜひいいねボタンを、チャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。ご視聴いただきありがとうございました。動画が役に立った、面白かったという方はぜひいいね、チャンネル登録お願いいたします。ブログをメインにやってまして、ちょっとキャンプで検索か概要欄のリンクから、ブログアクセスできます。その他、ツイッター、インスタもやってますので、こちらもフォローよろしくお願いします。